どうもこんにちは、ネズミのチーズです。はい、皆さん久しぶりですね。だいぶ1年間前、もっと近く2年間前かな。最後の動画を投稿して、そうですね。以後は、ちょっと違うスタイルでゲーム実況を進んでいきたいと思いますけれども、どんなスタイルでやるかをまずね、ゲーム実況だけじゃなくて、もっと解説動画的なものになると思います。で、どういう解説、にすると、日本語とか英語とかで、ちょこちょこ説明文とかも、入れてみると思います。はい、だから、私も皆さんも一緒に新しいことを新しい単語とか別の言語で、勉強できたらいいなと思っています。でまずは、どんなゲームですかねこれはパソコンの Steam のゲームの一つでラフトという、サバイバルゲームですね。でこのタイトル画面ではそのラフトイカダですね。日本語だったらイカダなんですけれど、イカダの上にどうやって海の上海上で生き延びられるかを、そういうサバイバルゲームですね。はい、では世界をロードします。はい、まずはね、イカダというのはどんなものですかっていう質問から始めますと、この世界だったらこういうイカダですね。土台といってで、厚い板、木の板とかプラスチックから作られたもので、効率よく浮くんじゃないかな、この世界だったら。でこのなんかねちょこちょここれ集めるアイテムがあると思いますけれど、これはこの世界の中のゴミというものですね。でこの、ゴミだと木の板厚い板ですね。あとはプラスチックとか、ヤシの葉とか樽、こういう形の樽とかは、流れていて、でここに回収ネット、これですね、これ回収ネットという、ものを作って、イカダに取り付けることができます。ちょっと待ってください、ちょっと寝ます。はい、続きまして、そういうなんかゴミ収集機ですね、機械じゃないんですけれど、イカダにね取り付けることができます。そうこの、回収ネットは最大10個まで集めます、集めることができますね。はい、本来でしたらこの流れてくるゴミは、これプラスチックの服ですね。プラスチックフックでこう長押ししたら海の方に投げて、でそのゴミが引っかかったら、引っ張るんですね。そういう本来はそういう集め方なんですけど、これがあるともっと楽にゴミが、集めることができます。あとはそうですね、うちのイカダはこれだけじゃないということで、そもそもね、もうイカダじゃなくなりました。はい、なぜなら、じゃじゃーん、もう船に、してみました。はい、ちょっと小さい船なんですけれど、その時の資材を全部使って、ちょっとギリギリまで足りないぐらいの、大きさですね。船の大きさはこれぐらいで、あとはこの、左右ですね。そっち側にもこういうの、ゴミ収集回収するネットを、取り付けているんで、そういう形ですね。はい。ではこのイカダと船はどう違うということで、ちょっと待って説明しますね。
はい。では、いかだと船の違いは何ですか？どういう定義ですか？デフィニッションですね。は何ですかということで、先ほどね、タイトル画面は、ラフトですね。これは、日本語だったらいかだ。漢字で言うと、これですね。いかだ。これですね。はい。OK。これはラフト。日本語の違う。英語の発音だとラフですね。日本語の発音だとラフト。そしてイカダか、この下の漢字ですね。イカダ。これはどういうもので言うと、こういうね、先ほどの土台がこの一層だけ、この一層だけが木材とか竹で、作られたもので、それらを結びつけてこう荷物とか人を、乗せるための乗り物ですかね。水上の、乗り物で、イカダと、船はどういう違いがあると、イカダだともっとこう船より、それから船のシンプル、もっとこうシンプル的な形で、簡易的ですね。こう一層だけの、イカダで、物とか人を運べるわけです。ではそのイカダの進み方、どうやって動かすには、これですね。これ、ちょっと見えないんですけれど、これはパドル。どこかな？これ。パドルですね。イカダが止まってしまいましたか？これが役に立ちますという説明文で、英語ですね。英語はパドルですね。で、日本語だと貝。漢字だったら貝。ちょっとこの、貝の漢字がちょっと見づらいなんですけれど、後でまた、修正します。これは、パドルは、イカダによくワンセットみたいな、もので、海流とか風を任さずに、貝を使ったらもっとこう風を無視してそういう逆の向きに、行くことができますね。そう。パドルを漕いだら、ですね。パドルを漕いだら、貝を漕いだら、目的地に、いつかたどり着けるかな。そうですね。あとは、次は船ですね。船は英語で言うとシップかボートですね。で、日本語だと船ですね。でもその日本語の中にも漢字が3つありますけれども、よく使われるのは2つくらいですかね。この船とこの船、これですね。これは、英語だとシップ、ボートですね。で、漢字だと左か右か、どっちも船と呼びます。ではどんな違いがありますかって、という質問なんですけれど、左の船はもっとこう大型船、でっかい船、こう木材とか鉄で作られた、乗り物ですね。人とか物も結構ね運べるから、船はこうクルーズ船とか、それも、この漢字ですね。左の漢字ですね。
で、その右の漢字はどう使うかということで、まあ、なんだろう、こういう魚を取るための船とか、こういうモートボートとか、モーターボートかな。モーターボートとか、公園でよくある、小型船ですね。手で漕ぐ船とかは、右の漢字の船を使っています。そしてね、船と、大型船ですね。左の船は、いかだとはどんな違いがありますかという質問だったら、普通だったら船、大きい船、大型船は、もっと何箇所のデッキがありますね。なんか11デッキとか10以上のデッキとかのクルーズ船とかもありますし、それをね、そういう大きな違いということで、はい。あとは、船はどう進むかですね。で、ちょっと小型船だったら、同じく貝とかパドルを使って、パドルで漕いで、進むか、後ろに行くんですね。だったら、でも、こういうでかい船、何か所もある船だと、その、漕いだら漕いでも、ちょっと無理があるんじゃないですか。だからそういうでかい船だとこういうこの世界にあるんだったらこういうエンジンですね。機械を使ってて、でこれをオンにしたらこの水車みたいなものが前か、後ろに回っていて、船が進むわけですよ。そうですね。はい。ラフトは、このエンジンだと結構最後の、最後じゃないか、ちょっと中盤ぐらいの、ストーリーが進んだら、このレシピとか作り方がわかるから、そうですね、最初のところはちょっといかだで我慢していて、後々はもっと楽にできるから、それも楽しいです。そうですね。うちのワールドは実績解除が好きだから、できるだけ範囲内にできる範囲の中に解除できればゲームが 100% 実績解除したいなと思ってて、あとはこのラフトだとこのラフトだと2つ実績解除が残ってます。1つは5000個この服でゴミを集めなきゃいけないことと、365日生き延びることですね。今、どこまで進むかというと、これですね、ちょっとカレンダーがあって、生き延びた日数ですね。255ってことは110日、あと110日を生き延びることが必要です。だからこういう結構進んだというか、もうストーリーは全部見終わって、そのためだけの実績解除ためだけのことで遊んでるわけです。はい。で、うちのこのワールドはピースフルモードですから、敵からの、攻撃は受けないんです。受けないというか、敵からは襲われないですね。サメとかフグとか、島に、いるイノシシとかスクリーチャーとかでかい鳥が基本的に襲ってこないんです。そうですね。他
他にもモードがいろいろあって、クリエイティブ、ピースフル、イージー、ノーマル、ハードですね。それについてちょっと、別の動画になっていますけれども、今回はここまでにしたいと思います。はい。スイカを持ってスイカを持ちながら動画を終わりたいと思います。ラフトシリーズの最初の動画に、なっていますけれども、皆さんどうですか？ちょっと新しいことを学べたら、私もそれでも嬉しいと思います。はい、今回は、ここまでにしたいと思います。次回もお楽しみにしてください。チュッチュッチュー。